こんにちは、まい先生です。今日は音を切る時のいくつかの手の使い方をお知らせしようと思います。音を切る時ってスタッカートがついている時だけじゃないですよね。フレーズの終わりで手が移動する時、アルペジオなどで一つ一つの音を消しながら次の場所に移動する時、いろいろな場所がありますので、今日は7つお知らせしようと思います。まずは1つ目、普通によく使う、一番よく使う方法かもしれません。指を戻して音を切ります。鍵盤の底までついたら指を戻す。指を付け根から元の位置まで戻します。動かしたところから元の位置まで戻します。こんな感じ。よくスタッカートの時に使いますね。2つ目、今度は指を戻さないで鍵盤が戻ってくる自然な力を、自然な動きを使って静かに戻します。打鍵をしたら力を抜くと鍵盤が勝手に戻ってきます。鍵盤に指を押し上げられるように切ります。これは最初から鍵盤の元の位置まで戻すと思って力を抜こう、こう思うと自然にどちらかに力が入らないで鍵盤が戻ってきます。フレーズの終わり、曲の最後などの音、静かに終わる、静かに終わる曲などの曲の最後、力を抜いて元の場所まで鍵盤を戻します。こんな風に使うことがありますね、はい。次は3つ目、指を手前に引っかくようにして鍵盤を戻します。これ素早い動きとゆっくりの動き、全く違う表情を見せますので、場所に合わせて使ってみてくださいね。指を手前に引っかく、素早いバージョン、いってみます。鍵盤の上でちょっとスライドをさせて、そのままこんな風に本当に引っかきます。連打をするときに使う場合もあります。同じ鍵盤の上で引っかくように指を交代すると、こんな風に素早く音を切ることができます。連打音もこんな風に使いますね、はい。これをゆっくりスローモーションで今の動きをすると、打鍵をしてから指を引っかくようにゆっくり手前の方に、手の上下運動がないままゆっくりと鍵盤を動かすことができますので、前のフレーズをきれいに収めながらポジションを移動したい時などに使います。指をゆっくり曲げながら手を動かします。別の場所に動かします。そうするとポツッと切れてしまわないで、フレーズの終わりがきれいに収まりながら途切れることなく動くことができます。音を素早く切りたいときは素早く曲げる、音をつなげていきたいときにはゆっくり曲げる方を使ってみてください。4つ目、今度は手首の力を抜いて持ち上げていく方法、打鍵をします。手首の力を抜いてそのまま持ち上げます。音を打ったら手首の力を抜いてそのまま持ち上げます。これもゆっくり持ち上げれば柔らかく切れますし、早く持ち上げればパッと切れます。こんな消し方もあります。さあ次は5つ目、掴み取る、掴み取る、こんな方法もあります。打鍵をしたら腕全体を上げながら指を曲げてあげます。
しっかり出しが伸ばした後にも、つかみながら、こんな感じ。和音の演奏の時によく使いますね。決然と切りたい時には、腕を上げながら指を曲げて、こんな風に切ることもできます。次、6個目。さっと鍵盤よりも下へ手を引き抜きます。例えば速いパッセージの最後の音をパッと切りたい時、こんな時に使う時もあります。さあ最後の一つ、これは手の動きだけではなくペダルを使います。音を出してペダルを踏んでいる時、同時に手は離しますが、分かりやすいように今先に手を離しておいてますね。パッと切りたい時は元の場所までスッとランパーがサッと降りるようにペダルもスッと。ペダルを使って音を消す場合は、同時に音をパッと消したい時、または残響をよく聞いて音が減衰してきた後にスッと優しく切るとき、ペダルで音を消すということもできます。今日は7種類の音の消し方をお知らせしました。それぞれに合わせて音の切り方選んで使ってみてくださいね。はい、今日は7つの音の消し方お知らせしました。チャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。